はい、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。こんにちは。こんにちは。はい、今日はですね、小石原さんにいくつかお話を聞きたいことがありまして、はい、まずはですね、宮津の上瀬谷ですね、本当に山の奥というのか、12、13世帯ですか、今家がお家が残っている、そういった場所を見せていただいて、ああここかと思ったんですけども、富士織との出会いっていうのが、上瀬谷でということを聞いているんですけども、具体的にはどんなような感じでいつ頃その富士織というかに出会われたんでしょうか。上瀬谷は全然知らなかったんです、ただ木を織る女たちっていう NHK のドキュメンタリー番組が、木を織る女たち、そんなのが夕方放映されまして、すごいおばあちゃんたちが山に行って藤切ったりしてるんで、実はもう全然そんな世界があるっていうのは、もう夢にも思わなかった。もともと家業はその、小石川織物さん。そうですね、はい。具体的にはどういうお仕事をされてたんですか。小石原和夫っていう、明治の先祖がいまして、今も残っているんですけど、当時養蚕をしながら手旗で織手さんも来ていただいて旗を織っていたというようなことがあるようなんですね。いわゆるちりめんですよね。ちりめんですね。単のちりめん。西陣のお召しとかそういった絹織物を織ってて、でその中で高校を出て、そして家業を継ぐことになったんですけど、その時にはもう帯というものを手がけかけていた。あ、その頃からですか、帯をされた。そうです、そうです。でものづくりをしたりやりかけてましたけど、私はその流れでお前が継ぐんだったらちょっとここの家は小さいから町の方に出て家建ててそこでやれということで、もう段取りされて家を建てて、でこれはお前が払えと言って借金全部負わされて、新所というところの集落からこの網野の駅前の田んぼの中のこの工場に建てた時にはもう帯の方に行ったということで、帯しか知らなかった。ああ、そうなんですか。絹しか知らなかった、ということで、その上瀬谷の、藤を切ってきて皮を剥いでなんていうような映像を見た時にはびっくりしまして、なんだろうこれはと思って、すごい好奇心を持ちましてですね、もう早々に上瀬谷に行ったというのがきっかけです。なるほど。31歳ぐらいの時ですね。31歳です。確か冬のお仕事でしたっけ。そうですね。春かなんかの間にこう鶴を取ってきてね。でそれから田植えをした後、農閑期がありますよね。田の草取るぐらいのことで、畑作ったりする。割と何もない、刈り取り前は何もないので、その間に山に行って藤を切りに行ってという。で収穫が済んで秋になって雪が降る前に川で藤をこいて藤こきをして、そしてどんと積もって、もう交通手段がなくなってしまって、その中でおばあちゃんたちが寄り合って藤埋みっていう気の長い仕事を黙々と世間話をしながらして残ってた、そういったライフサイクルの中でそういったものが残っていた。で春先に旗を折って終わりという、そんな流れがあったようで、私の都合で上瀬谷に行ってもなかなか会えなかった。そうですね。時々会ったらその一コマだけを頭に入れてというようなことで、ちょうど5年経った時にどんどんおばあちゃんたちやおじいちゃんたちが亡くなっていって、だんだんともうそういう旗を織る人たちが亡くなる中で、京都府の教育委員会、
丹後郷土資料館が温度を取って、そして技術伝承活動、講習会ですね、伝承活動というよりもそれを講習会をして習おうというようなことで募集があって、5年間行ってもなかなかわからないから、もう思い切ってちょっとそこに飛び込んでみてやってみようと。それまで自分なりにいろんなことやっててもなかなかうまくいかなかったし、繊維も取れなかったし、もうこんなことしとってもいつまでたってもできないなと思って、そこに飛び込んでいったというのがそもそものきっかけですね。明治から大正昭和に初めにかけて、もう日本からは藤井譜がなくなってしまった。藤衣、万葉集では藤衣という言葉が出るんですけど、その藤衣がなくなってしまって、全国どこ探してもない、もう幻の布と、先ほどの、万葉集ですね、大君の塩焼天の藤衣、慣れ忘れどもやめずしもとか、須磨の天の塩焼絹の藤衣、窓にしあれば今だけなれずというふうに、藤衣という言葉が2種出てくるし、また古事記の中にも出てくる。どうも着ていた様子が歌われているから、きっと藤で作られたものに違いないだろうと言われていたんですけど、もうどこ探してもない。それは昭和37年の全国の緊急民族調査の折に、各都道府県の教育委員会を通じて一斉に民族調査が始まったんですね。3年がかりで。でその時に丹後半島を調査していた調査員が、教育委員会が、京丹後市の一番最北端の漁村袖市という、そこの集落が当時海女さんがいて、その海女さんたちが海に潜って天草を取ったり、またサザエアワビを取って、生活の糧にしていた。その時にその海女さんに出会って、腰につけている袋を見て藤井譜だと分かり、調査していくと藤の鶴が取ったもんだと分かり、でそれは今もおられているかというところで調査していくと、今度は山のてっぺんの方ですね、丹後半島の尾根部ですね、上瀬谷とか紀護とか鎌倉、集団離村したところなんですけど、そんな小さな村々で幻の布と言われた藤衣がこの地に残っていたということになって明るみに出たんですよね。今のお話と、小石原さんが出会われて、5年の間にどんどんそういう技術を持った人が亡くなっていく過程の中で、かろうじて残ったというような印象なのかなっていうふうに思うんですね。最後お二人の名前がねよく出たと思うんですけども、おばあちゃん2人、三つのためさんと小川つやさんというね、お二人です。がから学ばれたことが、小石さんもそこへ飛び込んで、技術を手に入れられたということなんですけども、その後小石さんは藤織に出会われてから今に至るまでで、どういうふうに藤の、作品というのかな、そういったことにどう取り組んでこられたみたいなところっていうのがちょっと聞きたいなと思うんですけども。で1991年に、無形文化財の指定を受けて、その技術を私スターティングメンバーなんですけど、の人たちを中心して2期生3期生と一緒にやっていって教えていくというような形で技術伝承活動をボランティアでやっていたという、そういう中でその技術だけを残すことが伝統を残すことではないなということを考える人たちが何人かいて、数人いて、そうだなということで、私ももう10年も過ぎてから本当にこれ残そうと思うと、技術は当然教えてもらったんだし、それも教えていかんなんだけども、ものを作ってものと一緒に伝えていくっていうことも大事だなということが思うようになって、絹との融合のもとに帯を作ってたので、
帯にするのが一番私にとってはやりやすかった。なるほど。私がね初めてお目にかかって20年という形になるんですけども、その頃からやはりこの着物物を着るという部分っていうのかな、そういったものがすごく自然のね繊維であるところの藤をまとうというようなところでの石田さんの思いというんですかね、世界っていうのかな、なんかそんなことすごく感じたことがあるんですけども、だいたいいつ頃ぐらいからご自身の世界みたいなのが広がり出すっていうのかな、それのなんか起点になったような作品とかいうのはあるんですか？やっぱりちょっとインパクトのあるこだわった、ものをしようと思うと、藤の繊維とか藤の織物っていうのは、もう唯一ここの丹後の地に残っていたものだから、それは大きなあれになるんですけど、帯となるとやっぱり西陣というところがあるんで、やっぱりその丹後の地に生えてる草木から色素をいただいて染めたもので絹で織ってみればもう完全に丹後のもんだなと思うようになって、そんなことも少しやるようになった。でそれを見て組合の人が丹後帯っていうのが作りたいんだけど、何回今日までもチャレンジしたんだけどどうしてもそれができない、西陣の帯とどう違うんだというようなことで全部ダメになってきた経緯があって、でその帯を見せてくれんかということで見に来られたんですね。で見てで説明したらやっぱりこれだなということで、これをちょっと貸してくれんかということで何点か借りてからやったんですね。でそれで出したらしいですけど、そうだこれではもうそれは丹後の帯だなということで認めてもらったということで「小石屋さん丹後帯ができました」ってすごく喜ばれたことがあったんですけど、着る人と話してる中で「なぜ藤なの?」とか「藤でなくてもいいじゃないの?」とか言った時にそれまでの知識として非常に原子譜と言われてるんですけど、その原子譜が全国に何か所か残ってるんですけど、なんだろうなと思った時に非常に強い生命力の持った植物ばかりなんですね。ということが気がつきまして、日本のたくさんある植物の中で藤は一番だと生命力が一番だと言われるぐらいだったんですね。でその強い生命力の強い植物で作った織物、これが原子譜で、昔の人が食料事情も住宅事情もあまり良くない中で命をつなぐっていうことの大切さっていうものがよく分かった中で、そういったものから繊維を取って身にまとっていく、そしてその生命力に守られて、で怪我をしても治り病気をしても治って長生きを願った、そんな祈りがあるっていうことも分かりしたんですね。ですからそんな話をしていると興味半分で着物を着る人はそうだねっていうことで喜んでいただけると。でも知らない人着ない人もそんなんだったら私も欲しいけど着物着ないしなということで「なんかないのなんかないの?」って「また作ってちょうだい作ったら欲しいわ」というそんなこともあったりしてそれ以外のものっていう方に行くんですけど。でこれもある人から聞いたんですけど、生命力の強いものをまとっててもやっぱり怪我をしたり病気をしたりする。でやがては草花をもぎ取ってこすりつけていく。それをすり衣といって染色の始まりということを聞いて、なるほどと思ったんですね。でまた時代下ってさらに文様にしていく、文様に意味付けがあり、ということでやっぱり体を守る、繁栄を祈ったり平和を祈ったり、それが長い歴史、着るものの歴史になってきてるっていうことが分かったんですね。そうしているうちにどんどん深みにはまり、またそのやってることの意味っていうものが自分でも分かるようになったということです。なるほど。
いやいやいや、改めて今聞かせていただいてわあって私も思いましたね。藤の里の話を聞かせていただきたいんですけども、はい、まあ、どういうきっかけでどういう施設なんでしょうかね。山にみんなで切りに行って、まあ、2年目か3年目の時に行って、まあ、私たちがいたところにいっぱいあって藤がここいいなということで、まあ、来て帰るんですね。ただそうすると、まあ、生命力の強いというだったらあそこも絶対また生えてるだろうなということで12、13年経ってからかな、まあそこに行ってみようとあの場所に行ってみようといっぱいまたあるぞと言ってみんなで行ったんですけど生えてなかった。なんだこれはっていうことで、もう愕然としたんですね。おばあちゃんたちからも聞いてたんですけど7、8年9年で伸びるよってで生えてなかったびっくりしてなんでだろうと。やっぱり後々分かることなんですけど山が荒れている。もう人が昔のように薪を切ったり雑木切って風呂を焚いたり山の木を使うっていうそういうことがなくなってしまった。荒れて自然なんだけど誰も入らないからなんぼ強い藤でも種を落としても根っこを生やしても暗いところで水もないたくさん降ればどーっと流れてしまうでそんな中でなかなか育たないだろうなということが分かったりして平敏子さんってね昨年亡くなられたんですけど人間国宝の沖縄の方ですね芭蕉を作っていらっしゃった京都に来られて講演されたんでその時にお話聞いた中で糸芭蕉っていうね材料を屋敷内に目の届くところに植えて水管理や肥培管理しながらいい繊維を取りたいっていうそして細い繊維で羽のような着物が作りたい私の夢ですっていうことをお聞きしてそんなことがあるんだいやもうそこらに生えてるものではあんまりいいものができないんだと思いこれは育てることをしないとなかなかいい繊維やまたいい糸もできないかなと思ってたんですね。でそういう現状の中で山に行っても本当にないんですよね。で藤ってまあ変な成長するので長年かかって切り頃の大きさになっても皮がむけなかったり栽培していい繊維を取ることを考えなきゃダメなのかなと思ってでもやったことないし難しいなと思ってる中できっかけとなったのが塚本穂波さんっていう人の出会いがあったわけですね。でそんな話をした時に私は花を咲かせることはもう一番よく知ってると思うんだけどと言いながらでも繊維を取るための藤を育てるなんてことは分からないけど藤に関しての整理整頓よく分かってるつもりだから、まあ、私でよかったらお手伝いはさせてもらうよということがきっかけで、まあ、藤の里っていうのができるんですけど。衣のまほろば、はい、藤の里でしたかね。そうです。まほろばという言葉が出てくるように、まあいわゆる古代万葉の世界をね、こうイメージするような世界があって、実はあれですよね藤以外にもその万葉集に出てくるような、いわゆる古代の植物が植えてあるんですね。そうですね。イメージは先ほどから出てくる、古代の丹後、丹後に伝統的につながるこういうその植物っていうかなそういう世界を再現しておられるようなことかなと思うんですけど、そうですそうですそれもありますしまた花を、栽培して初めていろんなことを学んだんですけど上瀬谷に行ってる時に花を咲かない藤切らなあかんわなっていう話も聞いたんですね。そんな藤があるんかなと思ったんですけどでも栽培して分かったことはちょうど花が咲く頃が一番切り旬がいいというのかいい太さであったり繊維がうまく取れるそういう若い藤でも9年にはならないなと何も決まっても9年まで持ったら大木になっちゃうなと思ったんですけど、山ではそんなんかもしれませんけどそういう新しい発見ができたりしたんですね。でもちらちら花も咲き出した頃に切ってしまって
いつまでたってもいっぱい花が咲かにみんな次から次に切ってしまうわというと、なんかもう殺伐とした印象を与えるなと思って、ちょっと切るための栽培だけじゃなくって観葉植物も植えたり、また観賞用の藤も植えたりして、だいぶ花がね咲くようにそうですなってきて、藤祭りでしたっけ、はい、ね、毎年、5月の6日ぐらいですからね、そうですやっておられてね、地域の方が集まってこられたり、結構賑やかになってきてるんですけども、今後藤の里っていうのは、どういうふうにやっていきたいみたいな、夢みたいなのもあるんですか？それこそ藤の里を守る育てる会っていうのができて、そういったもう皆さんのすごい協力の中で維持したり、藤祭りもできたりしてるんですけど、皆さんが喜んでいただける、でみんながよりこう集っていただける、そんな場所にしたいな、当然体験だとか、観葉植物も繊維が取れたり、それから染めにもできるような、そういうようなものも主体的に植えてもらうように、それは片岡寧豊先生って観葉植物研究家の方にセレクトしてもらって植えたりもしているので、そういったこともやれたらいいなと思ってるんですね。地域が活性化できるような、そんな場所でなったらいいなと思っています。そうですね。やはり僕大事だなと思ったのは、そういう今小医者さんがずっと今語っていただいたような、ああいうこの丹後の持っているその自然の力とか、あるいはでも一方で今さまざまな課題があって、自然が大きく変わろうとしている、壊れていこうとしている中で、我々が考えなければならないことたくさんあるかと思うんですけども、そういったこともね考えていただけるような、そういう活動にねつながればいいなといつも思ったりもしてるんですけども、最後ですけども、そういったことを続けてこられていろいろやりたいことみたいなのがあるかと思うんですけども、藤井だけではないのかもしれませんが、こんなものづくりをやってみたいみたいなことありますか？今思ってるのは人生の節目節目にプレゼントして、藤っていうのは繁栄とか長寿だとかという意味合いがあるので、喜んで使ってもらえるような、そんなギフトができたらいいなとは思っています。なるほど、わかりました。本当に長時間ありがとうございました。今後とも一つ南先生よろしくお願いいたします。すいません。私が聞きたいことばかり聞かせていただきました。ありがとうございました。